はい、今日はおみたらの川さんに来てます。はい、お久しぶりでございます。お久しぶりでございます。いえいえ。川さん、ラーメン屋さんオープンしたのってもう何年ぐらいなんでしょう2009年の3月からですから、3年半。そうですね。4年目ですね。一番最初ラーメン屋さん始めようと思ってきっかけって何だったんですか？僕はラーメン屋、中華料理屋さんやってたんですけど、で働いてたんですけど、やるからには独立したいっていうことで、本当は餃子屋さんをやりたかった。餃子屋やりたかった？はい。餃子専門店。餃子専門店をやりたかった。ホワイト餃子みたいな感じ。そうですそうです。もう餃子とライスしかないよみたいな。みたいなのとかお土産の餃子でお店を開けられればなと思ってたんですけど、餃子だけではダメだよっていう、とあるチェーン展開している社長さんとちょっとお話しする機会があって、でじゃあ、中華料理の技術で何ができるかなって言っても、中華料理屋さんをやりたくなかったんです。メニューをいっぱい抱えて、で仕込みを辛くして自分一人でやりたいっていうのがあったので、じゃあ何をやろうかなっていうところで、じゃあラーメンを出せばいいんじゃないかっていうので、ラーメンを売りながら、餃子も皮から手作りなんで、餃子も売れればなっていうので、のがきっかけになりますね。ラーメンを選んだのってその時はそんな深い理由ではなかったんですか？深い理由、やっぱりラーメンがあれば餃子も出るなっていう。餃子が先行してて、そうですね、ラーメン屋始めて、今としてはもうラーメン先行になってるっていうだけで、やっぱり僕がお店開ける前から有名だった紀元門さんの大竹さんが一人でやってる姿を僕初めて見て、じゃあ僕でもって言ったらあれですけど、従業員を抱えないで小さくやるんだったらもうラーメンで、ラーメンが売れればやっぱり繁盛するんじゃないかなっていうのもあったんで、そういうのを見て、じゃあ僕もラーメン屋始めようっていうのがきっかけです。しゃもそばってオープン当初からずっとあったんですか？オープン当初はありました。しゃもそばも最初の頃からずっと濃くなっていった感じなんですか？そうですね。最初の頃を多分知らないので。そうですね。一番最初どうしても僕は中華スープしか取ったことがないかったんで、働きながら1年ぐらいラーメンの試作を自宅で仕事終わってから寝ないでやって繰り返しをやって、で自分なりにできるなっていう範囲を決めたんですけど、ラーメンの世界と、料理の中華料理の世界では全然その感覚が違かったのがお店開けてから知ったんで、でそれに合わせていろんなラーメン屋さんもさらに同じ系統のものを食べ歩いて、でどのぐらいの濃度でどのぐらいの味の濃さで、どのぐらいの麺の量で麺の質でっていうのをラーメン屋さんがこうしてるっていうのに切り替えながら最初は営業していったんで、だんだん濃度も上がっていったと。である程度高くなっていったところで安定していったけど、震災があって、震災じゃないです。震災前にシャモの生産する親鳥が親鳥を育ててる人がもう生産を中止したいっていうことで、親鳥がいなくなっちゃったんで、それでシャモが打ち切り安定供給できないからっていう。野菜とシャモはじゃあちょっとやりましょうってことになって、で今はちょっとある銘柄の鳥を使って、そうですね、八里本緑っていう八里さんの銘柄鳥をベースに鶏そば。でも最近鶏そばよりも豚骨の方が人気があるみたいな話も。そういうことですか？豚骨、鶏は鶏で毎週通って土日しかやってないですけど、毎週通ってくれるお客さんもいて、本当すごいありがたいんですけど、平日になるとやっぱり見た目があっさりした見た目でちょっと物足んないっていう
見た目があったんで、やっぱりお客さんがその時サラリーマンの方がやっぱ平日は多いので、食べに来られる方がいくら大盛り無料で平日のお昼やっても、やっぱり満足度が、見た目で満足度がなかったんで、お客さんが離れていっちゃったんですよ。で、じゃあちょっと食べ応えがあって、そう食べ応えがあって、しっかりその汗かいてる人もしっかり食べれるような感じで、豚骨もやってみようっていうことで平日は豚骨に切り替えたっていうのが、あって、もう平日は豚骨目当てに近所のサラリーマンの方から一般のお客さんまで食べに来ていただくので、それにしてもタンメンうまいですよね。いえいえ、そんなにないです。あれも本当以前シャモ時代の時に、まあ売れなかった時代もあったんで、スープが余っちゃうから、じゃあ僕中華料理もやってたんで、そのやれるラーメンって言ったら一番最初に浮かんだのが僕の中ではもうタンメンだったんで、中華鍋を振ってタンメンを出そうっていうのを限定でやってたんですけど、それがやっぱり意外と平日のお客さんには受けが良くて、やっぱり野菜も取れてお腹いっぱいになれるっていうので、その評判が良かったので、タンメンは豚骨ベースでやったらどうなるんだろうっていうのを想定しながら豚骨も切り替えていったっていうのがあったので、僕もタンメンと担々麺は、もちろんそのマイルド豚骨が一番ラーメンらしいラーメンだと思うんですけど、タンメンと担々麺がすごく特徴的で、そうですね、本当にここだけでしか食べれないなって。そうですね、僕ないものを作ろうって思ってたのもあったんで、なんていうんですかね、豚骨ベースにしたらどうなんだろうっていうのだけで、まず他ではそういうことやるお店が、ないと思うんですよね、ラーメン店では。なんで特徴を出すために、他でも出せないものっていうので、その2点だけはちょっと豚骨ベースでやったら面白いなっていうので、今でも調整しながら、味の調整しながらやってますけど、あと僕びっくりするぐらい意外なのは、チャーシュー丼がうまいですよね。そう、みんな全然ラーメン屋なのにラーメンの話しなくてもしれないですけど、みんな僕の考え方っていうのは他のお店は正直わかんないですけど、あそこがこれをやってるから、じゃあうちでこれをやれば、お客さんが来るだろうじゃなくて、ないものを全部集めて、じゃあパズルみたいにして組み合わせたらこういうのができましたっていうのを僕はただやってるだけなんですけど、だから他ではなかなか食べれないものが出てくる場合もあるんで、あまり、他がやってるからこうすれば売れるんじゃないかとか、美味しいのができるんじゃないかじゃなくて、今のまでの技術と今やってるラーメン店の勉強しながら今もやってるんで、それの合わさったのが今のメニュー構成になってるっていうだけなので、チャーシュー丼なんかもちょっとかなりうちは変わってますね。カレー風味がとてもたまらなくてそう、あれ隠し味なんですけど、めっちゃうまいですよね。なかなかだってラーメン2杯食うか、ラーメン餃子チャー丼にするか迷いますもんね。ラーメン2杯にするとちょっと嬉しいことがあったりするじゃないですか。なんか1人で2杯食べるとちょっと嬉しいことがあったりする。みんな食べてもらえれば分かるんですけど、なんか迷いますよね。そうなんですよ。いつも来ていただいてるからね。そうあとネットで一時期、シャモそばがあった時から、鶏そばになって、要は味が薄くなったとかっていう書く人がいくつか見られましたけど、実際の僕は食べてて、逆に濃くなってるような気がするんですよ。これに関してはどうですか？量的にはやっぱり今の方が突っ込む量は多い。突っ込む量は真似できないと思います。本当に真似できない量を突っ込んでるので、出汁は濃くなってるんです。味は薄くしてるんです。そうなんですか？
そうなんです。その塩味とかっていう部分だったりとか、塩だれの部分だったりとか。塩だれ、醤油もそうなんですけど、味を薄くして出汁を濃くしてて、でもやっぱり濃い出汁のものっていうのは、豚骨、魚介豚骨系とか豚骨系だったら食べれますけど、澄んだスープの方の清湯系クラスになってくるとまずないので、やっぱりその出汁が濃いのか味が濃いのかが分かってもらえない部分は正直なところありますけど、まあそれは僕が出したいものをラーメンとして表現していることなだけなので、みんなに食べてもらいたいのはこれだっていうので、僕は作って作ってるというのがあるので。一番あと不思議なのは、川内さんのラーメンって鶏の香りすらすれど、鶏臭さってあんまないじゃないですか。そうですね。どこのラーメン屋って話をするわけなので、その鶏臭さが出ちゃってて、濃いんだけど臭みがあって、なんかスープが最後まで飲めないみたいなところって結構あったりすると思うんですけど、あれってなんであんなに。僕は今の鶏もなんで使ってるかっていうと、やっぱりなんていうんですかね、そういう匂いが出ないもの、上質じゃないと絶対匂いが、そう美味しい匂いが出ないで悪い匂いが防げるっていう、その上質なものっていうのはやっぱり鶏でも豚でも牛肉でも何でもそうですけど、生産者がいて餌があって、こういう餌を食べて育ててますよっていうのがあって、でその中からいいものだけをブランドとしてこう扱うわけじゃないですか。だから僕はただ鶏を買ってきてやるんじゃなくて、大量に入れるんじゃなくて、まず生産者とあと生産者がちゃんといて、でその餌をどういうのを与えてるか、で大量生産してるのとのその餌の比較だったり、その餌の種類、あとはオスかメスかとか、個体差とか、そういうのも厳選して確実に美味しいものを出せるようにそこはやってるんで、そういう匂いが出ないっていうのは。やっぱりその素材がやっぱり選ぶところの差が。そうですね。あとは下処理、今そうですね。もう徹底した下処理は必ず料理を出す以上、僕はお客さんに提供する以上、その下処理だったりとかそういう仕込みの部分を時間をかけてやりたいなっていうのがあったので、そういうところはしっかりやってます。さすが。いえいえいところで、なんか最近ジム通い始めたんですか？やってないです。なんでいきなりジム最近やりたいことはジム通い。痩せたいですけど、痩せたいですけど、自分はやってないですね。何か始めるんですか？いや、特に何もできないです。腕立てしてるとか腹筋。いや、もうできないです。ここでなんかマット敷いてなんかヨガ始めたりとかして。やってる時間が欲しいぐらいです。ごめんなさい、笑いがないとなんかこう真面目すぎるとなんかこう自分に合わない。ちなみに川内さんにとってラーメンとは？ラーメンとは僕の中では今までやってきた料理の集大成をお客さんに提供できればなっていうので、やってますね。で、カップラーメンから今そういう手作りのこうやってやってるラーメン店で食べれるラーメンまで、全部がラーメンなんで、ラーメンとはって言われてもなかなかこれがラーメンかっていうのは僕はちょっと言えないです。カップラーメンとかすごい僕大好きで食べてるんですけど、あれもやっぱりカップラーメンを作る側の人らは一生懸命こうやったら美味しくなるんじゃないかとかすごい技術が上がってると思うんで、その差はあるかもしれないですけれど、やっぱり作り手としてはやっぱりこれがラーメンだって思うのをお客さんに提供できるように技術の集大成で僕はこれからもやっていきたいなと思ってます。じゃあ今度醤油屋さんのソースラーメン一緒に。あれ美味しいですよね。じゃあ川さんでした。お疲れ様でした。